らちゃん初稲刈りです。レッツゴー。はい、行きましょう。はい。聞く前にちょっといただきますのでご了解いただきたいと思います。入る際はですね、ぜひ素足になっていただきたいと思います。私長靴履いてますけど、これは田んぼ用の長靴なんで、田んぼにお土産持っていくことはございません。サンダル靴。入った？どう？さらちゃん。じゃあさらちゃん切りますよ。しっかり持ってゴシゴシ。よいしょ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 。おー、切れた。切れた。はいはいはい。もう一個隣も切ろう、さらちゃん。じゃあもうちょっと一個前に出て、そう、はい、せーの、よいしょ。じゃあ後ろ下がって。はい、じゃあこれまず右手で持って、じゃあここもうちょっと下、もうちょっと下、なるべく下。そうそうそう。行きます。どこだ、顔がわかんない。お、ゆっくりよ、ゆっくりよ、ゆっくりだよ、ゆっくりだよ。切れるかな。よし。そしたらさらちゃん、はい、これ持って。取れた。取れました。なかなかカマが難しいね。そして足がドロドロです。抜ける？どうでしたか？難しかった。足が泥んこになっちゃったね。でも楽しかったね。よし、じゃあ洗いに行きましょう。レッツゴー。ゆうちゃん、ねえねえ見て。はーい、大丈夫でーす。はい、じゃあ行きます。はい、もう一周行きますよ。ねえねえ、いってらっしゃい。手出しちゃダメだよ。ダメなの？それがいっぱい。大きな血が出ちゃう。そうなの？ポニーの乗馬は11時45分で午前中終了となりますので、ね、乗りない方いらっしゃいましたら、見てほら、それお願いします。指出しちゃダメだよ、みんな。そうなの？お馬さんどうするの？はい、膝にぴょんぴょん。すごい黒いのかわいそう。どう出た、見てほら。おー、降りちゃった。嫌われちゃった。嫌われちゃった。なんじゃないんだよね。なんか用事があったんだよ。そうだよ。向こうで。りゅうちゃん、ほら、うさぎさんにあげてごらんよ。じゃあここ。じゃあ持って、ほら。ほら、どうぞ。おいで、嫌だって。いらないんだって。ほい。いち。うん、いっちゃったね。うん、いらないんだって。うん。いないって。